夜がひたひたと二人の体に染み込んでいく。夜色に染まりゆくあなたの横顔、胃よりも下からふらちな悲鳴が上ってくる。ごまかすようにその体をきつく抱きしめれば、穏やかな笑い声の端から夜がこぼれて、もうどうしようもない。ああ、この時間を四角く切り取って寝室の壁に飾っておけたらいいのに。